動かせる。よっしゃーやるぞー。コンティニュー。多分これだな。これだ。なんでこんなセーブ出たんだ。ちょっと分かんないけどこれだと思うな。よっしゃー。いやここからだね。間違いなくここからだね。ちょっとあれですね、気分新たに新しいダンジョンからってね言いたいとこでしたけどね、ポーズじゃなくて。でちょっとこれ見るに、この LP 見るに、おそらくクイーンと戦って一回負けてると思うんですね。持ち物とか大丈夫かな。ちょっと戻ろうと試みたんですけど、なんかやっぱ自由度高いゲームだから前のふんどしを引きずらないでさ、なんだろうね、ここからやりますみたいな、新しいとこから始めましょうかって言いたいところだったけど、私もなんか戻るのも、いやなんかやばそうだったんだよね。ちょっと持ち物とか整理しようか。よし、これでいいかな。久しぶりで内容忘れてる方も多いと思うので、装備の開発がどこまでいったかとか、なんだっけね、何がどこまでいったかとか、城に戻ってからお話ししましょう。とりあえず今はやりたくないけどね、この目の前のこの長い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 アントを倒そうか。オッケーなんない。ああ始まっ、ああなんか戦った覚えあるぞ。どうしようか。とりあえず空圧発しとく。あ、防御じゃなくて、よっしゃ、復帰一発目の戦闘がこれとかちょっとでかすぎるよね。空圧発しまくる。前に戦った時のことは全く記憶にないし、データもないですよね。足絡めて麻痺させるやつだよね確か。チェリーちょっとカウンターでなんとか防いでいただけませんかね。オードリー、あ、防御じゃない、パンチ、生命。あれなんでこんなに技ない装備させてるの私。どうしたの。いや、やるけど、え、その装備で大丈夫なのか。空圧発してみよう。なんか割合ダメージで超音波だって。あー全体ダメージですか。あ、素早さを遅くするやつだったかな。ガチャ。はぁ、ゼロー。あー、ちょっと待った、クワツハマったー。ゼロー。わかった。クワツハ効かないことわかったね。みなん切りしよう。あ、ちょっと待って、みんなの体力見たい。持ち方得られるんじゃない。足絡めしとく。ほんで、テリー。カウンターは意味あるのかわかんないけど、まだカウンターしといてもらって、オードリー、クレーモアの、ピジョン！クワッツ波は効かないとわかった。落月破断だ。ほら！どうかな？骨砕かれたー！土下座したー！許してー！土下座からの落月、あ、それ後ろの人にも攻撃できるよーってやつか。よし、またスタンしてください。下、下！言いなりじゃん！足絡み良くない？ちょっとこの土下座してる下、なんとかして。二段切り聞いたっけ？ちょっと見てなかったけど、もう一回二段切りしていただいて。あ、白薬さん足絡みしてほしいんだよな。テリー、カウン、あ、スタンさせる予定なら、カウンターじゃなくて、マシンガンジャブだ。で、オードリーにかけよう。
なんか水のさあったったったあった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 、これじゃあちょっと下のちょっとすいませんしてる人にお願いする。お前様はどうしようかの。この人早いから、オードリーからもしてもらうけど、自分も自分、じゃあ、なんかそのくるんからの時でやめて。オッケー。で、160じゃ心もとないのね。ポーズかっこいいな。超音波されたー。スタンしてるはずじゃなかったの。スタンって確率？あ、足絡めの方が遅く、ミスったー。すげー効いた。え、すげー効いたよ。ほんじゃあ、ポール二段切り、福役さんちょっとずっと足絡みしててほしいな。テリーマシンガンジャブ。オードリーは、クレイモアだ。ほんで、ピジョン、生命の水を、この人に無敵戦法でいこう。もうずっと回復してたらいいんじゃないかね。あ、なんかちょっと、ややしゃがみだったのが。おどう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 、ちょっと待って。これやばくない？混乱的な？混乱的な？あ、そういうスタンか、これは。全く、あ、でも二人生き残ってんのは、ちょっと生きがいだな。よし。やってくれ、やってくれ。やばい、ピンポイント超音波きた。回復、あー、だいぶみんな立ち直ったね。二段切りしてもらって、早く足絡め。なんかそれやばいからちょっとまひってもらうしか。ピジョンは回復係ってことで、ずっとこれでいこう。動くなって何？動くなって何よ。どういう技やねん。あー、回復したかったね。オッケー。着々と動けるようになってきてる。二段、あー、ちょっとテリーさん、いくつ ?99 はちょっとまずいね。簡単にしといて、オードリー回復に待ってもらえるかな。ちょっと、ちょっとこれは完全なる私のミスでございますね。ちょっとどうする、いろいろどうする。二段切りからの足柄、いや回復優先ターンにした方が良いだろう。白薬、月光を、ちょっと今度間違わない。一つずつ押そう。ボタンを。よいしょ。オードリーも、回復。ポールが、あ、ピンポイント超、あれー。体力何なんだろう、この人。1万とかかな？なんかそう簡単に死にゃしないぜって感じ。ちょっと待って。オードリーと、ピジョンを回復しとこう。だから、月光を、ちょっとゆっくり、これ大事、この、この押し間違い、マジ危機だからね。ピジョンに、やってもらってて、あなたが頼みの、火力。よし。フェロモン、なんだ、なんか、臭い匂いみたいなやつが。なんで茶色にしたし、色。でも誰も魅了されなかったよ。その、クイーンといえども、虫と人間の間には、ひどい隔たりが、じゃあピジョンいつまで混乱してるの？なんか混乱を直す方法とかないの？なんかピジョンいなくてもなんとかなってるけどさ、なんか差し当たり、
困ったところは今んとこないかもしれないけど、あれなんで今選ぶところがあった、この人しかいないだろうに。技ポイントが限りがあるからな。でも出し惜しみしたらもったいないもんね。どうしよう。ファイヤーボールとか効くかちょっと試そうか。ほい。んで、マシンガンジャブしてもらって、オードリーは、あ、ちょっとポールやばいんでない？ポール回復させとこう。ちょっと毎ターン誰か回復させるのも気にしない？大丈夫。おー、ナイス、テリー。あんまり聞いてないと見た。うん、マシンガンジャブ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 。やっぱほんと体力なんだの、なんかそれだけ先が見えないんですけど、ほんとに復帰したてにしては非常に残酷なところで切ってしまったと思う。見てる人もここからだかよって思っただろうが、私も思っている。よし、アホで砕かれるの誰。あー、でも回復するよ。回復した後マシンガンジャブやってくれるのかね、この人。ちょっとなんかいい意味で後の祭り、いい後の先の祭りだったんです。いやー、てかピジョンの混乱も自然に治るの、治んないの。なんかみんな自然に治ったから自然に治るものだと思ってるけど、それってなんかずっとなってるもんなの。うーん、早く足絡めしといて超音波させない作戦で、テリーマシンガンジャブ行ってみよう。ほんで、オードリーは自分に生命の水でいいな。ピジョンが早く立ち直ってくれるのを待つしか、そんなに待てないよ、うちら。足絡み移動速度が遅くなってんのかな？なんかこの人に、人じゃないけど、このアリに、ピジョン！なんか大して待ってなかったけど、よかった。追加効果でさ、なんか足遅くなるんじゃなかったっけ？なんか、魅了とか、混乱するのされるより、こちらが先に動いた方がいいと思うので、足絡みしとこうか。やばそうな人。このターンは持ちそうだけど、コークスクリューがギリ使えるじゃない、マシンガンジャブだね。使っちゃおう。出し惜しみしても仕方がない。ほんで、白薬回復しとこうか。死なれると困るからね。ピジョンも誰か回復しとく。ちょっと予知する、誰か。てかアザピーは大丈夫なのか。全然大丈夫。予知回復しちゃおうよ。ていうか、ポールが普通に必要そうなので、これで。なあ、意外と痛いのよね、超音波といえど。確か追加効果で足遅くなるあったはず。しかもスタン取る。スタンさ、相手のターン来た後のスタンは意味なくない？攻撃してからだとなんか痛くも痒くもないんじゃないこの人。あ、本当に先が見えなくて辛いです。やばい人たくさんいるよ。どうしようか。回復ターンにしとく？月光結構、
我が輩は足が遅いので一番持ちそうな人にやろうって。迫力足が、あ、敵一人しかいないから敵にやるってことでいいんだよね。テリーはどうする。テリー、あなたを回復してくれる人はいる。生命の水を、じゃあ、オードリーで一番足が速いピジョンよ。あ、ちょっと待って、テリー回復される、オードリー回復される。どうする。生命の水をピジョンにしてもらって、ピジョン槍だけじゃなくて、あ、三日月と稲妻突きしてみるか。もう技ポイント貯めててももったいない。早いぞー、早い。ちょっと回復させる。あ、ミス。なんか先に攻撃できるようになったのは足絡めの影。ちょ、骨砕かれるの誰だー。あ、なんかワンチャン保ってる、ワンチャン保ってる。うちらよし、ポールが回復必要だね。ポールだけで良さそう。ほんじゃあね、弾剣効いてたよね。いいだし、コスパもいいし。迫薬は足絡めしてもらって、テリーはカウンターにしとかない？どうかな、意味ないかな。カウンターにしとこう。ほんで、オードリークレイモア、いや、回復して ほしいな。この人で稲妻好きしよう。追加効果とかあったっけ。あーあー、全体なのにそのダメージずるくないですか。ほい、足絡めスタンした。いいね、いいね、いいね、いいね。オッケー、足絡め回復してあげよう。ちょっと持ち直しのターンね。二段切りで、あ、ちょっと待って、回復必要な人は三人だな。よし、これでオッケー。やってくれ、やめて。あ、ナイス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 、格闘家しがらめー。もう下がらないってこと。ずっとミスしてるけど、なんでかな。もう一回してミスだったらちょっと考えようか。うわ、25だって。よく持ったよ、あんた、あんたよく持ったよ。かっこいいよ。パンチとかしてみて。あ、キックでもいいけど。どんくらい効くの？それどれくらい火力になる？オードリー。まあ、ピジョンにテリーを回復させるとして。ブロードアックス。生命の水を。はい、毒斬りー。そんな技もあります。死んでしまったー。あ、みんな顔が紫だよ。ミス、わかった。なんかもう使わない方がいい。ね。多分ね。あはー。はー。
毒の時どうすればいいんだっけ、毒の時、毒の時、パンチがどれぐらい効くのか見てなかったな。4人足絡めもうしない方がいいので、水系の、あ、この人水系の技ないんだ。ポールは、ポールもないか。確か状態じゃ直すやつがあったと思うので、うーん、ポールはなんか別のも使ってみる。うーん、いや、二段切りにしたいな。んで、白薬、白薬、白薬、防御する、防御しとこか。あー、太陽光線ってなんだっけ、ちょっと太陽光線と混合力調べる。熱属性ダメージ、不死属性の敵に特攻。え、熱弱いのかな。混合力は弾力上昇か。セルフバーニングは火炎攻撃を防ぐか。じゃ別にいらないな。技も見てみようか。リセットしよう。立て直そう。なんか太陽光線とか混合力とか、あとなんだろうね、足絡めが結構いいっていうことも分かったし、オフトリー持たせる武器間違えてるっていうか、なんか多分発明じゃなくて、ひらめき重視の武器にしてると思うのね。でもそういうこと言ってられないから、ここで汚名高きになるか、名誉ある英断になるかわからないけど、リセットして、で今ここで私が分かったことを引き継いで、もう一回最初から戦おう。装備からちょっと考えよう。それでダメだったらちょっとまた考えよう。オッケー、あのまま戦って、なんか犬死にするのは悔しい。俺の名はポール。カンバーランド上がりの田舎者だが、ポーカーに勝って豪華客船のチケットを手に入れ、皇帝にまで成り上がった男さ。ま、とあるミスがきっかけで今は獄中だがな。ほほほ、私は白役。ウォッチマンとはいい仲じゃった。じゃが、あいつは変わっちまった。俺はテリー、格闘家の王に俺はなる。オードリーよ、ピンクのベストも着ていないし、美人だからってヘップバーンとも間違わないでね。ポッポッポー、クルッポー、ポーポッポー。21でした。いかがでしたでしょうか。ご視聴ありがとうございました。次回もよろしくお付き合いください。バイニャー。